こんにちは、フロンです。みんなさん、今日元気？フランスの文化の中で、まあいろいろフランス語的にのなんか、まあブラックジョークとかそういう、まあ、フランス人結構好きと、そのなんか普通喋る時もいろんななんか特別なスラングじゃないけどなんか特別なフレーズ使ってるフランス人。で、それなんかまあ翻訳にしようにしたらすごいおかしくて、例えばそのなんか暑いで誰か意識なくなった、落ちたとか、無意識になった、意識なくなった、どっちやった忘れたけど、まあ普通そう言うやんか。でフランス語でそうって翻訳したら、イラペアデュコンシャンス、まあ意識なくなったっていうあるけど、みんなほ使えない。みんなは言うは入れ止めのレパン。で入れ止めのレパンはその日本語をそのままに翻訳したらリンゴの中で落ちたっていう意味わかんない。なんでそうなったかわかんないけど、結構みんなおなんか誰か見て入れ止めのレパンって見たって言っちゃうけど、おなんかそこら辺すっごいいっぱいある。結局、まあ、フランス語を勉強してでもみんなそういう使ってしまったら もっとわからないと思う。でそのフランス人の中でもたまにこういう文は分かんないみたい、難しいところで、まあ今日は難航になんかもう準備してなかった。でなんかそれちょっと面白いと思ったからちょっとパッパッとビデオ撮ろうと思ったけど、そのまあちょっと覚え出しながらちょっとまあ言うけど、そのもう準備なし。まあさっき言ったもうトンベのレッパンもその一つだね。そのもうリンゴの中で落ちるっていうやつあるけど、もう一つは avoir un chat dans la gorge。 avoir un chat dans la gorge、 普通まあ喉痛いか、そのちょっと喉詰まってるみたいな言いたい時で、まあフランス人はそのままに言うんじゃなくて j'ai un chat dans la gorge っていう。でその翻訳したら喉の中で猫がいます。まあうん、まあそれはなんとか意味わかる。その、まあ、猫を吐いてもうパンパンになってまあ喉を詰まってるっていう、なんで猫かわかんない、誰かのかもう猫まあほんまにそういうストーリーもちょっともういつかもうちょっと調べようかな。その多分ストーリーあるかもしれない、その一つずつについて。あとはそのびっくりするとき、わすごいみたいって言いたいときはフランス人はすごいって言わない、オラバッシュっていう、オラバッシュとかアラバッシュとかアラバッシュはなんていうのはこの牛ってなってる。まあ昔もしかして牛見て多分びっくりすることになってたかもしれないけど、なんでアラバッシュやな。まあでというそのがもうセンテンスある。あとはIl pleut des cordes。そうそのもう雨、大雨の時、めっちゃ雨降ってる時はフランスもうめっちゃ雨降ってるっては言えないけど、外見て il pleut des cordes っていう。で il pleut des cordes はまあロープ落ちてる、 il pleut des cordes、 ロープ降ってる、なんか雨はまあロープになってるっていう、まあ意味で、そういうなんかもう普通大雨じゃなくて Il pleut des cordes っていうはもうその大雨ですっていう十分なる。カセレゾがいい、なんかまあどっか行ってすごいうるさいなところに行って、まあ、あうるさいなか、その人うるさいとかなったらもう Il me casse les oreillesっていうフランス人で、そのまあ翻訳にしたら日本語でまあ俺の耳壊してるみたいな、うん、まあでもそれはなんかまあまあまあなんかうんなんとかわかるね、今キャスドアイけど、まあイレブリオンは普通はまあイレブリオンとかイフェブクドブイとかもううるさいっていう意味けど、もうそういう使ってます。でまあフランス人はそのなんかおかしいの時、お、なんかおかしいなっていう時で、まあフランス語で普通で、いや quelque chose d'étrange、まあって言うけど、ちょっと変なことあるとかなんか、ね、おかしいと思ってるけど、まあフランス語は言うはいや quelque chose qui cloche、
で、いや、結局、ショスキクラッシュは日本語では、まあ、何かベル。何かベルになってます。みたいな。は、になって、まあ、その、多分そういう意味かな。なんか、ピリンみたいな、なんか、ちょっと、なんか気づくみたいな、なんか変なことあるっていう、気づく。もう、手伝うとき。誰かの手伝いするは、ドネアンクンマンっていう言葉ある。で、ドネアンクンマンは、なんか、ドネアンクンマン。ドネアン、なんか、なんか投げる、ドネアクドマンとなってる。なんか手を上げるみたい、もう殴るを上げるみたい。あ、クドマン。けどまあその手伝いっていう意味でやってる。OK。でフランスはもう元気の時、自分は元気ですって言いたい時はもうじゃあ元気です。ジェラフォームは言わない。わかんない、なんかちょっとダサいって感じだよな。ジラファームオジョルディっていうじゃなくて、なんかジラパタツ、あ、ジラペッシュっていう使ってる。でジラパタツは、ポテトありますっていう翻訳になっちゃうか。ジラペッシュはもう、モモあります、ピッチ、モモ。意味わかんない、もうそれやったらわかんない。ジラパタツ、ジラペッシュ。まあ、どっか昔でポテト持ってたらすごいいいこと。いや、わかんない。ギフ。ちょっと間にコメント来るときとか、まあ、登録者増えるときすごい嬉しいんで、まあ、サポートしたいと思ったら、もう登録してお願いしますと、コメント、いいねもやったらすごいありがたいです。はい、じゃあ続き。あとは、その、ジュー・アン・クッド・フード。ジュアンクッドフードは、まあ、誰かと会って初めて見た時はうわ大好きになったその人は、まあ、なんかクッドフードってジュアンクッドフードってフランス語で言ってるけど、その日本語で翻訳したら雷ありましたみたい、雷持ってました、雷持ってますみたいな感じでなってる。フランスでそのフランス人は怒る時がそのもう爆発する時、まあ、爆発やん、多分。もう多分そういう意味で、そういう、多分、もう怒ってる、もう、限界超えたみたい。まあ、もう多分日本で多分爆発っていうな。もう爆発。けどフランスは、j'ai pété un plomb か、j'ai pété un câble。pété un câble は、その、もうケーブル、もう、ちぎれた。次は、その、ちょっと、サボってる人たち。もう誰がめんどくさがってるとか、今もう、あ、いや、もう今日めんどいとか、この人はすごいめんどくさがってる、サボってるっていう、まあそのまま言わなくて、il a un poil dans la main。で、il a un poil dans la main は日本語で手の中で毛あります。手の中で一つ毛あります。まあ、なんか手の中で何かあるで手使えないから何もしないっていう多分意味かもしれない。それしか考えないけど、イラン・パルドラマンはフランス語で、まあ、手の中で毛ありますっていうのはもうサボってる人とか、もう面倒くさがってる人、何もしない人に使ってる。まあ、自分でもその使える。もう一つはそのもう何か知ってるけどもうすごい簡単、もう楽勝みたい、これは楽勝。ではフランス語ではレドアドンネっていう。でレドアドンネはその日本語したらもうフィンガーインザノーズ、レドアドンネっていうなんか鼻かで入れてるっていう。まあ多分そういうのかもうこうしてやってる。変な意味はマジで誰作ってんのこんな。次はそのもう諦めるとき、フランスでも諦めるときはもうあもういい諦めますって言うじゃなくてもうジェテレポンジュって言ってるよ。で、ジェテレポンジはそのスポンジを捨てます。昔なんか誰がお笑いしててもう多すぎてもうスポンジ捨てて諦めたっていう意味でジェテレポンジかな。スポンジ捨てるっていうのはもう諦めます。で、それはもう何でも使ってる。もう仕事の中でとか、もうスポーツの中でとか、あ、イラジュテレポンシュって、まあ言う。
悲しい時な、フランスで。そのもう誰がちょっと悲しいとか、ちょっと疲れたとか、まあ、ちょっとダウンになってる時で、まあ、悲しむっていうじゃなくて、イラキャファ。ゴキブリ持ってます。まあ、ゴキブリ持ってたら、そういうのか、まあ、いい意味じゃないやな、そのちょっと嫌なことから。でも、イラキャファっていう。難しいな、アヴアルキャファ。まあ、ゴキブリ、でも、アヴア、まあ、アヴアル、ゴキブリは持ってますか、なんか、つ、ゴキブリになってますじゃなくて、けど、それはちょっとその間にな感じ。で、ちょっと話、ちょっとずれて、戻りたい、その話な。時は、ロブノアのムトンっていう。ムトン、ムトン、ムトン、ムトン。ムトン。羊。羊に戻ろう。って、フランス人言う。でも、仕事の、ロブノアのムトン。って、結構言う。なんか、使ってたかな、もう俺も。なんか仕事しながらこんなことを言ってたかな、マジで。もう覚えてないけど、なんか面白いな。天気悪いとき。天気悪いときは、フランス語でも天気悪いと言うじゃなくて、il fait un temps de chien。il fait un temps de chien。で、il fait un temps de chien は日本語で、犬の天気してます。犬の天気してます。なんかなんで犬はなんか悪い天気の関係してるかわかんないけど。あとはそのもうデータってかそのもうアポイントあってで一人は来ない連絡来ないで来なかったっていうはもう日本語でなんていうかわかんないけどフランスだったらもうポーゼアラパンっていうでポーゼアラパンはウサギ置いとくそれも意味わかんないウサギ置いとくポーゼアラパンわかんないまあこんな感じかな。で、なんかフランス、まあそれなんか普通のフランス語で、あとはその、まあエリアによるの、そのちょっとスラングとかもあるし、もう自分はノーマンディのところから来てる、パリから2時間ぐらいの北の方。で、ノーマンディの方はちょっとスラングまあちょっとあるで、例えば、il fait rien chaud って言える。il fait rien chaud けど、まあ日本語したら、il fait rien chaud、何も暑いけどめっちゃ暑いって意味でも何もは入れてる il fait rien chaud, il fait rien froid っていうのはちょっとこれはもうフランスの北のちょっとまあ特別な言い方南行ったらもうアホかって言われるぐらいななってますではまあその話はそれでいい面白いと思ったらもう続けたらったらもう結構いっぱいいっぱいあるからその意味も探すこともできるしもっともっとそのあるんでまあ今後まだやりますもし見たやったらもうコメントの中で言ってくださいと、登録してくださいあとはその日本語でそういうあったらなんか爆発するみたいなあったらか そういうものをなんていう日本語でちょっとまだわからないフランスはなんかエクスプレッションって言うけど日本語でそういうカテゴリーな言葉あるかな?お願いします。ありがとうございます。バイバイ。フランス人ってさ、その、なんか普通で喋らない。フランス語勉強して、そのままフランス行ったら、多分ほぼ意味わかんないになるかもしれん。その、フランス人はフランス普通のフランス語じゃなくて、すごいいろんなセンテンス、いろんなフレーズ使って、いろんな意味わかんないなフレーズ使って話する。で、今日はその話です。